家康は上洛を果たした信長との盟約に従い、三河伊東への勢力拡大を画策していた。そんな折、甲斐の武田信玄より使者が訪れる。それは共闘して駿河の今川家を攻めようという誘いだった。今川家は桶狭間の敗戦以降、王子の勢いを失っており、信玄の誘いは徳川にとって渡りに船と言えた。しかし家康の妻瀬名は今川家一門の出である。駿河攻めは瀬名に辛い決断を強いることとなった。駿河侵攻。瀬名、私は駿河を攻めることにした。何ですって？駿河は今川の本拠よ。織田に寝返った挙句九州を撃とうだなんて。しかし私は。なんてね。いいわよ、分かってるから。信長に三河伊東の攻略を託されたんでしょ。私は桶狭間でおじさまが死んだ時に徳川と共に歩むと決めたの。だから私のことは気にしないでいいわ。あんたは徳川のためにやるべきことをやりなさい。瀬名、すまない。そなたの覚悟を無駄にしないためにも必ず勝利してみせよ。家康殿、こたびの共闘礼を申す。こちらこそ。今川を討たねば三河の平穏はありません。信玄殿の助力を得られたこと幸いに存じます。駿河攻めは三河の平穏のためだと。いえ、それだけではありません。駿河進出は織田信長の盟友として果たさねばならぬ使命で。家康殿には己の野心というものがないのか。まあよい、武運を祈る。は、信玄殿もご武運を。武田勢と共に今川を討つ。みんな進むぞ。徳川が動いた。我らも行くぞ。今川を包囲せよ。優勢とはいえ何が起こるか分からない。味方本陣の状況には気を配っておかねば。このままでは今川が滅んでしまう。これでどうだ。さすがに武田勢は盛況だな。我らも負けてはいられないぞ。今川が相手でも迷ってはダメ。私は徳川と共に歩むと決めたんだから。今は自分の役目は果たさなきゃ。私とて物の不なのだ。叶う相手ではなかったか。一丁前にやるじゃねえか、武千代。順調に進んでいるな。吉本子を失った今川はやはりこの程度か。開門。やっているようだな。どれ、半蔵に恩でも売りつけてやるか。あれは三代。何をしにここへ。ブス、貴様、潰したり。耐えきれず引かせてもらう。なんと素晴らしき戦果よ。セフォロー、このまま包囲を進めよう。亡き吉本様のご恩に報いるは今。この命に代えても氏真様を守らん。徐々に包囲されているようだ。もうどうにもならぬのか。今川の将を揺さぶってやるか。こういうのは手際よく行うに限る。ここを抜けたけば拙者の首を取っていけ。落ち目の今川に忠義立てしたところで先は知れてるぜ。敵
討ち取ったり。このランス、くら替えなんざ珍しくもねえ。もっと賢く立ち回ったらどうだい。もはや今川にとどまることはできぬ。何をしに参った。相変わらず愛想のねえやつだ。同門のよしみで手を貸してやろうってのね。抗おうと無駄よ。褒美ゆく死家に忠を尽くすか。この乱世に珍しき武者よ。開門。今川をさらに攻め立てよ。一気に終わらせて楽にしてやれ。武田にばかりやらせるかよ。徳川に俺がいるってとこ見せてやるぜ。完全に囲まれたか。もう終わりだ。上杉謙信、駿河に正しきを示すため推参。意を知らぬ下道どもに鉄槌を下すべし。おお、まさか上杉が来てくれようと。徳川本陣をかき乱してやれ。まずい、我らの本陣に上杉勢が迫っているぞ。武田本陣も踏み散らしてくれん。我が本陣を狙いおるか。この混乱に乗じ謙信殿と合流しようぞ。開門。開門。氏真が飛び出してきたようですね。早急に追い詰めましょうぞ。愚かな、悪が違う。意地は見せたわ。もうよかろう。氏真が私のもとへ向かっているか。ならば庇護せねばなるまい。愚かな、悪が違う。フルはなんだか。上杉謙信、越後の軍神がなぜ駿河に。縁の大義なことだ。上杉勢を迎えて。相手をせよ信玄。分かろう。来い謙信。歯応えのないことだ。落ち着け明智よ。三河武士の粘り腰を信じろ。そうだな平八、これしきで屈するほど脆くはない。氏真様、もはや勝負は決しました。ここまでになさってくだされ、なんとかしのげたような。相手は信玄、さらなる一手を打たねばなるまい。密かに兵を進めよう。謙信ならばまだ何か仕掛けてこよう。小攻めを出して警戒させておけ。武田はあの上杉の攻勢にも動じていない。今は味方ながら恐ろしい相手だ。使ったか。構わん、このまま攻め立てる。見切った。押し返せたようだな。この間攻勢に出るぞ。奮起せよ。武田に遅れを取るな。ここは引くほかあるまい。敵将潰したり。意地は見せたわ。もうよかろう。火のごとき攻め、さすがは父上です。この俺の後輩をつくつもりか。爪が甘かったな謙信よ。敵将討ち取ったり。かなう相手ではなかったか。仲も頼もしゅうになりましたな。主家を裏切りあだなす非道、許すまじ。今川を恐れて従っていたのみ、正当な主と認めていたわけではありません。歯応えもないことだ。愚かな、格が違う。かなう相手ではなかったか。お見事にござった。
ほら、敵将、潰したり。ここは引こうか、あるまい。武田の武勇、天下無双よ。父上、申し訳ありませぬ。今川の意向、私の代でついえることに。すまぬ氏真、そなたの無念、この剣心がしかと受け止めたぞ。皆さん、抗おうと無駄よ。勝負は預ける。いずれまた相まみえん。横槍が入ったが、片付いたようだな。勝つには勝てたが、武田や上杉に比べ我らはまだ未熟だな。瀬名、辛い戦いを強いてすまなかった。辛いですって、バカにしないで。私はそんなにやわじゃないわ。そうか、すまない。謝ってばっかり。私に同情しているの？だとしたら勘違いもいいとこだわ。私は徳川とあんたと共に歩むと自分で決めたの。決めた以上は足を引っ張りたくないし、役に立ちたい。だからこれでよかったのよ。それよりあんたは考えることがあるでしょう。この先も道は険しいわよ。セナ、ありがとう。これからも未熟な私を支えてほしい。仕方ないわね。私がちゃんと見ててあげるから、徳川の当主として立派に戦ってみせなさいね。武田信玄ってのはおっかねえ野郎だったな。敵じゃなくてよかったぜ。だがいつ敵として対峙することになるかわからん。我らも武田に対抗できるだけの力を蓄えねば。そうだな、もっと強くならねば兄上の役にも立てないだろう。では俺はこの辺で引き上げますぜ。桃地殿、こたびは加勢いただき助かりました。半蔵、見送って差し上げろ。はあ。お前と一緒に戦ったのはいつ以来だ。楽しかったぜ半蔵。三代、お前は伊賀忍団を抜けた俺を恨んでいるものと思っていたが。過ぎたことだ。もう気にしちゃいねえよ。何かありゃ声をかけてくれ。じゃあな。相変わらず腹の読めぬ男だ。